名の皆さんでした。皆様、盛大な拍手をよろしくお願いいたします。どうもありがとうございました。本当に今日は素晴らしい民族舞踊、音楽、そしてアクロバット、ありがとうございました。ここで実行委員会を代表いたしまして、花束を贈呈していただきたいと思います。イエス様、イギリス様、よろしくお願いいたします。マケラ学長、民謡歌手のアルタン・シェッテクさん、お受け取りいただきたいと思います。それではお願いいたします。ありがとうございます。皆様、ご一緒によろしくお願いいたします。イエス様、イギリス様、ありがとうございました。イギリス様